氷川きよし、氷川きよしヨシの章和歌曜市2発売収録内容発表。今年、デビュー25周年を迎えている氷川きよし。十10月25日より、氷川きよし二25周年記念劇場コンサートツアー、絆、と題した劇場コンサートツアーを博多座よりスタート。並行してスペシャルイナーショーもスタートし、充実したライブ活動を展開しています。 そんな中、12月18日水曜日に、氷川きよしの昭和歌謡史2が発売となります。このアルバムは4月に発売され、好評を博した氷川きよしの昭和歌謡史の第2弾。氷川がレコーディングした全230曲のカバー曲のうち、今回は昭和7年から昭和61年までの間にオリジナル、リリースされ、 昭和を彩ってきた名曲全50曲を氷川本人がセレクトし、年代順にまとめました。収録されたカバー曲は、藤山一郎、影をしたいて、から正二太郎、明月赤木山、岡本厚夫高原列車は行く、藤島武雄月の宝泉寺横丁、三空ひばり、真っ赤な太陽、北島三郎、北の漁場など各年代を網羅した選曲となっています。